両市長は早速内装を作っていくぞ。内装といってもまあ、小物をポツポツ置くだけなんですけどね。そして、その内装のためにグロウストーンが必要になってくるわけですよ。ということで今日はネザーに行っちゃうぞ。ということでマグマ地帯にやってきました。やってきました。え？今回の初セリフそれでいいの？お前が話す機会を渡さなかったから無理やり割り込んだんだよ。まあ最初なんて説明だけですし入ってくる必要ないかと。すみません話させてください。じゃあ何の話する？動画間隔空いた話とか？どうぞ。いやーテンプレなんですけど最近ちょっと時間がなくてですね。マインクラフトをしてる時間が確保できなかったんですよね。なのでこのワールドへのログインも1週間ぶりです。ウォッチドッグス。黙れ。説明しよう。ウォッチドッグスが期間限定で無料配布されていたのでそれをプレイしたらあら不思議。気づけば時間が過ぎ、編集する時間も録画する時間もなくなっていたのだ。つまり何が言いたいかと言いますと、ずっとウォッチドッグスやってました。なければバレなかったものを投げようか。まあつまりそういうことです。まとめるな。黒曜石が必要な数だけ溜まったので、早速ゲート作成。あ、もう行っちゃうんですね。ゲートの音が聞こえると結構嫌なのでより地下に作ることにします。はい、設置完了。ちょっと暗いので松明置いておきましょう。それではレッツネザー。あ、火打ち石忘れてきた。段取り、作ってきた。いざ、暗黒の世界へ。あれ？長いな。まあ多少なりともモッドが入ってるわけですし。お、やっと来たか。はい到着。随分と時間がかかりましたな。そしてモッドの力で世界観がガラリと変わっている模様。なんだこのネトネトしてそうなブロックは、スライムの音がする。気持ち悪い。あ、でもなんか新しいアイテム手に入ったわ。ジャンクオブフレッシュ。肉の塊か。多分これ食べたらゲロ吐きながら餓死するパターンのやつですよね。しかしこのままだと食べられないようだけどな。まあ欲しいのはグロウストーンなので、それ以外は今はいらないかなって感じ。グロウストーン回収しに来たぞ。よし月中。あれ？アイテムが落ちてないように見える。手元にもないな。うわ？ああ、サーバー落ちちゃった。いつでも別視点で録画できるようにサーバー立ててやってるんだけど、入れないぞ。おかしいな。ちょっとサーバー再起動してきます。はい、再起動してきました。いやーなんだったんだろうねー。何か影響がなければいいけど。あはは、今ので影響あったらこのワールドやめますよ。とりあえずグロウストーンは回収できたな。ちなみにグロウストーンが人じゃね？という質問は一切受け付けておりません。よし帰って早速内装だ。今回はビブリオクラフトという内装のためだけに作られたと言っても過言ではないモッドが入っているので、一風変わった感じに仕上がると思います。過言ではないっていうか、カブモッドなんだけどな。あとは鉄とか金とか必要なんですけど、まあ倍化できるし問題ないでしょう。モッドの力ってすげえ。な？え？なんだこれ、モッドのブロックの大半がよくわからないツタになってる。これはバグなのか？もう一回サーバー再起動したら戻るか？震えが止まらない。もう一回サーバー再起動してきます。成果は果たして？ああ、これはダメみたいですね。ということで新しいワールドでやっていくぞー。前回からの変更点。アイサー、モッドが少なくなりました。イエサー、主にバイオームスオープレンティとビブリオクラフトの2つだけになったぞ。これでクラッシュはもう起きない、はず。あともうサーバー使うときは3人称録画するときだけにします。いきなり東部からこんにちは。さあ、このワールドはどんなワールドかな？ふむふむ、面白そうなワールドだ。ということで次回からはこのワールドで生活していくのでよろしくお願いします。お願いします。